アクションとか言ってなんかやってくるんですけど、恵比寿だよ。これでちゃんとなんか昔からさ、こういうファインダーのないビデオばっかりだよ。よかったね、画面がついて。なんかさ、それでただなんかこうなってるみたいで、雑貨屋とかもいっぱいあって、yeah, well, you can come here at night. 雑貨屋とかあるの、うん、そう、いろんなのがあるんだよ、なんか、うん、花屋もあるしさ、これもライトアップやめちゃったの。はい。 What's today? 2月26日月曜日。One, according to the doctor, one day early? 本当は27日が予定日だけど、26日に。If we keep filming you, are we going to see one of these famous things? Famous thing? we can see Michi have a contraction live. Yeah, that's right. What do you think, doctor? Here I am. Here's my computer. I've got some new speakers. That's why. All right. Patrick said we should talk about our life before we have the baby and after we have the baby. So our life before the baby was great, and after the baby is going to be completely different because everybody says it's going to be completely different. But I don't know what that means, so we'll find out. But I'm looking forward to the change, and we don't even know if it's a boy or a girl. I know it's hard to believe that. Oh, Michi just collapsed onto the floor. The time was 34. Here, let me hold it. Still about the same power? Did that one feel worse than before? Yeah. Well, according to our paperwork, that's the 40th one she's had since about 4 o'clock this morning. So now it's 10 o'clock. I didn't go to work. Great. And, and they're about, I don't know, 7-6 minutes apart, but we're not panicking, are we? Are we panicking? Does she look like she's panicking? 苦しい。なんか覗いてるんですけど、首に入れてみてた方がいいような気がしたんですけどね。かわいい。
小さくて。あの本当に硬い骨が。よかったね。元気元気。OK。はい。はいはいはい。アイリーン。すごいじゃん。はい。大きく鳴くか。またまた。おお。ちょっとだね。測ってっちゃうね。あった？いくよ。え、いい？腰幅が 7.8。で、胸の幅が 9.2。肩幅が、あー、元ないでーす。12.0。で、そうですね。あの、なんかあったら言ってね。腰回りが 26.0。で、脅威が 31.5。 肩がいい。ちょっと待っちゃおうね。ちょっと洋服を簡単に顔出してね。けど身長よ。そうだ、先に背中。私が身長が、身長が。ごめんなさい。50ちょっとでもありそうだね。うん、あ、49.5。 あ、写真を撮ります。広前に。 OK。目薬で赤ちゃんのとこにばい菌で、たくさん写真も撮ったから。1時間ぐらい休んで、はい、問題なかったら上の部屋に上がりましょう。はいはい。
Does your belly feel smaller already? Does it feel empty and hollow? How does it feel? The inside, does it feel like something's missing? Does it feel like there's too much room or too much skin? The family. Hello.Bye. I'll hold the baby, it's okay. It's okay, it's okay.爪は伸びてるね。 So, everything's completely looks like miniature. All the fingers and toes look totally miniature. And all the fingers and toes have fingernails, normal fingernails. It was actually 2880. Hi, moshi moshi. Hi, ちょっと待って。もしもし、生まれたんです。5時半ぐらいに女の子なの。すごい早く生まれて、なんか、それで2880。未知よりちょっと少ない、未知がより少ないぐらい。そうだね。ボブがいっぱいなんかビデオとかなんか写真もカメラも、写真も撮ってて。買い物に行ってる。じゃあ今日来れば会えるわけだよね、赤ちゃんにも。そう今ここに赤ちゃん隣に寝てるの、一緒に。なんか指しゃべって、ほらニャーとか言ったでしょ今。なんか結構いろいろ待たされたりとか、なんかすごい早かったんじゃないかな。
だからもう行きんでいいんですよなんて言われて、本当になんつって、でも頭見えてるとかってボブが言うから冗談で言ってんのかと思ってたら本当でなんかそうで、なんかなんだ2回ぐらいなんかこう陣痛がそこで来たのかな。でだから 2,3 回でもうすぐに生まれちゃったっていう感じ。なんか、うん、This is Patrick. Hi, I'm with Dad. It was fast. Get out of here. Yes, it was. You want to talk to the mom? By the way, it's a girl. Maybe you'll hear the baby if you hang up. Hi. It was a day early, according to the doctor. For the doctor, I thought it was 3 days early, but anyway. It's about normal. 2,900. I took a million pictures and video.Yeah, right, I figured. Hold on, quiet. Say something. Yeah, you got that response. Hold on, here's Mitchie. He's Patrick. Moshi moshi. Arigato. Hayakatta, nanka. Honto ni hayai. Itai kedo hayakatta, sugoね、朝4時ぐらいにお腹がなんとなくコンスタントに痛くなってきて、それで何お昼ぐらいに病院に来て、それで5時半ぐらいに生まれたっていう感じで、それもなんかいろんなレントゲンとかで骨のサイズをチェックしてなかったから、そういうのもやりましょうとか言って、そういうなんかチェックみたいな、そんなのばっかりやってて、部屋に全然入れなくって、で部屋にやっと何レイバールームにやっと入れたら、もうどんどん痛くなっちゃって、ですぐデリバリールームに移って、もう15分かそのぐらいで生まれたみたいな感じ。そうで、ボブが頭が見えてるよとか言うとか、嘘でしょとか言って、なんか冗談で言ってんのかと思ったら本当で、うん、ですぐに生まれたっていう感じで。What are you doing?Practicing kissing? うん。6時半にチェックに来るとかって言ってたよね、なんか。顔色も戻ってきたから、少し動けるようになるでしょうか。お名前は?うん、私田口さん。田口、ごめんね。田口何？あ、真由美。妹と同じ名前。あ、本当？うん、妹真由美。私とね、漢字で二文字なんですよ。こっち古い方の旧漢字使ってるので。あ、珍しい。後で出生証明書持ってきますね。はい、ありがとうございます。寝てる？頭しか見えないから。鏡があれば顔がこうやって見えるんだけど。寝てる。うん。疲れちゃった。やっぱミルクあげれば飲むんだと思うんだけど、さっきは飲まなかったじゃない。うん、でもなんか指をさずっとやってるっていうのはなんかお腹空いてんだと思うんだよね。うん、私が手をこういうふうに指持っていくと、そっちの方になんかこうやってやってるっぽいのよ。うん、見えないからわかんないんだけど。何？ああ、何もう生まれたの？そうなんだ。はい。知らなかった。いつ生まれたの？ああ、そう。何？90分前。15時間とか、ね、それは看護婦の話。あ、それは3時に言われたい。うん、そう、まだまあ夜か5時半生まれた夜中かみたいに。うん、それでなんかそんなさ、早い、あ、なんだっけ、そんな予定通りの 5% ぐらい。あ、そう昨日っていうか、なんか月曜は来なくていいとか。これは何？え、これはおにぎり。ほら、時間かかるとか。え、それでこれはさ、またちょっとなんか。I guess we'll have to name him Teddy after all. これはね、チャックでバッグになってる。あ、で本当はさ、この間さ、リュックがあるリュックがあったから、リュックが欲しかったんですけど、もうなんか売れちゃってて、行けないとか言われてさ、かわいいよ。だからこれもボブが持ってあげて、でさ、ボブがさ、なんかみちぎぬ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 ぎ
出てきたりさ、ガメ言ってて、なんか、特に何でもないとか言ってたらさ、ご飯は誰が食べさせるんだろうって、ボブだよって言ってさ、じゃあビービーはって言ってさ、思うのですね。立てると泣いちゃうかな。もう寝てる。はいはい。ここの方でいいか。あ、はい、行くぞ。マーデンズ。本当だ。マーデンズ。これちょっと書き直してくれ。ここにもうお嬢さんの名前決まってるんで、はい、ここにお嬢さんの名前を記入してください、はい、であとこちらが書いてもらうところ、はい、で、生まれの場所とかはこっちに書いてあるんで、同じように拾ってもらって、今日含めて14回14回以内、うん、お母さんになるんだけど、お父さんちょっと大変なので、お父さんに That's me、お父さん、お父さん、そう、アメリカの修正証明書はお父さんに取ってもらわないといけないので、あ、そうですね、うん、それをお願いして、はい、で取ってきてもらったら、6階の看護師さんの方に渡してください、はい、そしたら先生に書いてもらって、はい、出してもらえるので、そうです、うん、一応夜中の2時だけお休みに、あ、うん、はい、になるので、歩くからいいんじゃないの、日に個別で入れてもらって、あ、はい、うん、この子ちゃんとその中に入れる練習、はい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 、あとは調乳指導はまあミルクの作り方なんだけど、そうだな、具合見て金曜日ぐらいがやっぱり先生のところで、はい、2月の29日の木曜日に、木曜日多分外来に降りるようになると思います。はい、勢いですね、はいはいはい、お子様の1ヶ月検診なんですけど、はい、こちらが OK になりますよね。そうですね、うん、じゃあ明日授乳指導にいらっしゃった時に赤ちゃんの1ヶ月検診の申し込みのノートっていうのを、はい、こちらに書いてください、はい、一緒に泣いてますね。で、ボタン電池式なんで、聞こえなくなっちゃったら開けて、はい、入れ替えてもらったらずっと長い間使えますので、あとお名前とか日付とか、はい、赤ちゃんも入れてあげてください。これの絵はね、うちの病院でオリジナルで作ったやつなので、外に、そして外れたのをあげるんだけど、マリンさんのおへそですね。そうそう、うん、大丈夫で、ここの病院、できれば母乳でやっていただきたいっていう感じなんで、はい、ね、赤ちゃんの体重によってなんだけど、うん、お砂糖水で始めるから、うん、5日目以降、はい、お母様の母乳の量がやっぱちょっと足りないなっていう時とか、うん、この子が体重が減りすぎちゃったりとかっていう時には、うん、一時的にミルクに変わるかもしれません。あ、そうですか。なんだけど、お砂糖水でもちゃんとカロリーもあるし、うん、水分量もあるし、うん、からミルクとはそんなに大きな差はないから、うん、大丈夫。あ、そうですか。よく飲む。びっくりして止まっちゃった。君、ごめんなさい。砂糖水でもあげようか。なんかでも元に戻る。なんかそれ指が長いばっかりだからね。手がこうなってんのに。そう、そう。15分もしないでまだ喋んなよ。あまり。What's that? Right from the back. なんかさっき預かってもらっちゃってるから、そこら辺なんかいつも持ち歩いて何やってるのとか言われなくて、あれかね。
ネズミが3匹だ。え、4匹だよ。あ、違うか。ボブはもっとしゃがんで。あ、少ししゃがまないと顔が切れちゃう。It's video. うん、ビデオ。よかったね。ジュンちゃんが